膝を横に抱えてからここを回旋させて上段回しを蹴る。こんにちは、空手家工具です。皆さんは日頃どんな上段回し蹴りを練習していますか？またどんな風に教わっていますか？多分この動画をご覧になっているという方は、自分は上段回し蹴りがあまり得意ではないという方の方が多いと思います。僕ももともと上段回し蹴りが苦手で、組み手はもちろん基本稽古でもうまく蹴ることができず、長年悩んでいたので、そういう方の気持ちはすごくよくわかります。そこで今回は上段回し蹴りが蹴れないと悩んでいるにもかかわらず、最初にご覧いただいたような横に膝を抱えてから蹴る方法を行ってしまっている人がなぜダメなのか、上段回し蹴りで悩んでいる方々に共通する上段回しが蹴れなくなるよくある間違った身体操作3選をお届けしたいと思います。今回の動画を最後まで見ていただくことで、上段回し蹴りを蹴れない理由を、自分は体が硬いからだ、バランス力がないからだ、自分には才能がないからだといった様々な理由で諦めている方に、蹴れなかった理由はこれだったんだと知っていただき、誰でも蹴れる上段回し蹴りを練習していただければと思います。このチャンネルは極真空手世界大会を3連覇できた高傑の過去の試合動画や、実際に効果の大きかったトレーニング理論、また以前こちらの動画では体が硬くて上段回し蹴りを諦めていたけれど、動画の通りに練習したら本当に蹴れるようになりましたと、たくさんの方からコメントや連絡をいただき大好評だった、実際に総年部の方に手伝っていただき、体が硬くても上段回し蹴りが蹴れるようになる方法を解説するなど、見れば 100% 強くなる動画を毎週金曜投稿していますので、もし動画を見てこれは使えるなとか、見てよかったなと思ったら、ぜひチャンネル登録お願いします。ではまず上段回し蹴りが苦手な人が膝を横に抱えてから蹴ってはいけない理由と、上段回し蹴りで悩んでいる方々に共通する上段回し蹴りが蹴れなくなるよくある間違った身体操作3選をご紹介したいと思います。まずはなぜ上段回し蹴りが苦手な人が膝を横に抱えてから蹴ってはいけないかという説明をしたいと思いますが、膝を横に抱える蹴り方にも相手のガードを越えやすいなど蹴れるようになるメリットはあるんですが、初級者には向かないし僕は使わないので、基本的には膝を横に抱える蹴りはあまりお勧めしていません。ではその理由などを含めて今回は映像を見ていただきながら解説していきたいと思います。ではなぜ上段回し蹴りが苦手な人が膝を横に抱えてから蹴ってはいけないかを簡単に説明したいと思います。これ見ていただくとすぐ分かると思うんですが、この状態で膝を横に抱えてからここを回旋させて上段回しを蹴るっていう形をしようと思うと、上げた時点で軸から遠いところに足を持ってきて、これをさらに軸足の回転と腰の回旋で操作した上で、ここで上段回しを蹴るっていう動作が必要になってきてしまうので、軸から遠いところに持ってきた足をこう回旋させるっていう動作は、実はバランス力だったりとか、この軸足を操作する身体操作、これレベルがある程度高くないとやることができません。しかも上げた足をここでさらに上段のところに持ってくるっていう動作は、一定の体の柔らかさがないとできないので、そもそも初級者や中級者向けの身体操作ではないため、上段回し蹴りが苦手な方はこの後説明する蹴り方の方を参考にしてみてください。どうでしたか？ではここからは上段回し蹴りが蹴れなくなるよくある間違った身体操作3選をお届けしたいと思います。早速1つ目ですが、1つ目は足を自分の力で持ち上げて蹴るです。これも案外多くの人がやってしまっているのですが、自分で足をこれを持ち上げてしまうと、大腰筋や大腿直筋といった股関節をこの屈曲する時に使う筋肉を使ってしまうため、本来蹴る時にここを屈曲する力を蹴りに乗せたいんですが、この時点でここの筋肉を使用してしまうため、本来自分が持っているここの筋力を使った状態の蹴りを蹴ることができなくなってしまいます。どういうことかというと、ちょっとこちら、骨盤と大腿骨、これ脛骨をちょっと書いてみたんですが、こちらの前面の筋肉、ここの筋肉って足をこちらに持ってくる筋力なので、蹴りの時にも十分使える筋肉なんですが、ここの筋肉を足を上げる時に使ってしまうと、実際蹴りを蹴る時にここの筋力を蹴りに乗せることができなくなってしまいます。もちろん全て使えなくなるわけではないんですが、当然こちらで使った分だけ蹴りの時に使える筋力が減ってしまうので、ここを自分の力でここの筋肉を収縮させて足を上げるっていうことをしてしまうと、蹴りに使える筋力が減ってしまうっていうのをまず覚えておいてください。1つ目の理由は納得いただけましたでしょうか？では2つ目、2つ目は蹴り足の足首が背屈しているです。
背屈してしまうというのは足首、こちらを低屈、こちらを背屈というんですが、こちらにした状態で足を上げてしまうとどうなるかというと、これも図で説明した方が分かりやすいので、こちらもちょっと図で説明していきたいと思います。はい、足首を背屈っていうのはこちら側ですね。足首をこちらに持ち上げることを背屈というんですが、これを行ってしまうと何が起こるかというと、これ足首のここのすねの前にある筋肉をこちら側に収縮することで足首がこちらに曲がるのですが、これをしてしまうと蹴りを蹴る際は足首がこちら低屈といって、足の裏側に曲がらなければいけなくなってしまうので、蹴りを蹴る瞬間に持っていきたいにもかかわらず足首は低屈させなければいけないので、こちら側の筋肉を、引っ張って足首より先は逆方向に伸ばさなくてはいけなくなってしまいます。つまり手で説明すると、足首をこうすることで足をこう伸ばしていって蹴らなければいけないのに、当たる瞬間こちらの足首をこっちに持っていかなきゃいけなくなってしまうので、本来だったらここでパチンと蹴りを力が入れれるはずなのに、当たる時にこちらに持っていけば当然当たる力が弱くなってしまいます。なので足を持ち上げようとしてこちら足首を背屈させて足を上げてしまう人は蹴りが弱くなってしまいます。ちなみにこれ先ほど足を持ち上げるとつながっていて、それぞれ筋肉がつながって作用し合っているので、足を持ち上げてしまっている人は自然とこちら側の筋肉が収縮することで足首もこう上がって背屈させているっていう動作が多く見られます。そうでなかったとしても背屈させて前傾骨筋など前面の筋肉を収縮させた状態にしてしまえば、蹴りに使用できる筋力を自ら捨てることになってしまうので、絶対に足首は背屈させて持ち上げないようにしてください。では3つ目は蹴りを出す時に股関節を屈曲させようとするです。これも苦手な方に多い間違いなのですが、頑張って蹴ろうとするあまり先ほど説明した足を上げる時に使う股関節の筋肉を屈曲させて蹴ろうとしてしまうため、股関節を中心に筋肉が収縮してしまい、他の部分を引きつけてくる動作になってしまいます。するとこちらのように股関節に他の部位が引っ張られる形で結果的に腰を引く動作になってしまうので、これでは上段回し蹴を蹴ることができなくなってしまいます。なので股関節を屈曲させる力を使って蹴ろうとするのも NG になります。どうでしたか？やってはいけない蹴り方とその理由はご理解いただけましたでしょうか？ちょっと心当たりがある方や、そういえばあの人この動きやってるななんて思い当たる方がいらっしゃったのではないでしょうか？もしお近くに心当たりのある方がいたら、その蹴り方はこういう理由で蹴れないからやめた方がいいよって教えてあげてください。ではここからどうやって蹴ればいいのか、上段回し蹴りを簡単に蹴れるようになるための5つのポイントをお伝えしようと思います。1つ目、蹴りは体のラインから出さない。2つ目、肩を使って足を引き上げる。3つ目、蹴り足のつま先。今日も最後まで YouTube を見ていただきありがとうございます。これからも 100% 強くなるために役立つ動画を毎週金曜更新していきますので、もし動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して、極真空手世界王者コーキスの YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす。